それでは、探査機というのは実際に出てくるケースについて、まず説明させていただきます。親族の方が亡くなられました。父親が亡くなったとして、その後、お葬儀が行われます。そして、その後、遺産の整理が行われるんですけども、家の中に金庫がありました。その金庫について、近しい親族、そうですね、同居している子供とか、世話をしてくださった子供とかが、業者の方を呼んで金庫を開けます。すると、中からは、大したもの出てこないと思っていたら、現金がたくさん出てきたというケースですね。それこそ1000万、2000万とか。で、みんなと、遺産分割協議、遺産をどのように分けるか話し合いしなきゃいけないし、相続税の申告とかもしなきゃいけないけど、この誰にも把握されていないであろう、預金、これはもう探査預金扱いになりますよね。これをどうすればいいのかなっていうふうに考えるということですよね。はい。それで、探査預金が実際には、バレるのって観点から言うと、一つ目、相続に対して、他の相続人ですね、さっきの例で言うと、金庫から開けて、現金の方を確認した以外の相続に対してバレるとか、そして2点目は、相続税申告とか、相続税の納税をする税務署の方に対してバレるのかについて、まず一つ目から、相続に対してバレるのから説